鼻息がめっちゃすげえ人がいる。さてと、今回もレベル上げしていこうかの。司令部が出現次第占拠し防衛せよ。司令部を識別した一帯を確保せよ。モルトフを投げる。モルトフを投げる。敵が中央にいる。確保可能だ。行け。敵がメインストリート付近にいる。司令部を確保する。よし、司令部に同行する。Oh my god。敵が貨物コンテナにいる。司令部の確保を始める。マジ今の打ち抜けない。司令部は情報中。司令部の確保を始める。司令部を確保する。やられるなよ。こちらが主導権を握っている。敵が中央にいる。司令部を無効化された。次の出撃に備えろ。敵の UAV。10秒前。移動に備えろ。敵が中庭にいる。次の司令部だ。さあ行け。爆薬を仕掛ける。あれこれハードコアじゃないもしかして。ハードコアじゃないの。司令部がアクティブだ。確保にかかる。上空に敵の UAV。敵が司令部にいる。行け。 EMP ドローンを飛ばす。リロードする。パーソナルレーダーによる護衛が司令部が敵が廃品置き場にいる。敵のカウンター UAV だ。敵がフォークリフトにいる。リードを失ってしまった。司令部を占拠した。了解。マリカ10秒前。移動に備え。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されているぞ。次の司令部へ向かえ。パーソナルレーダーを破壊された。見通しが効かなくなる。と後ろかい。マジ司令部オンライン確保せよ。奴らが司令部を奪う。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されているぞ。敵が貨物コンテナにいる。こっちだ。どこを狙ってる。バチ司令部を
れるなよ。こちらが主導権を握っている。攻撃が激しすぎる。司令部まで対応しろ。防衛を破れ、司令部を守れ。奴らに司令部を無効化された。移動に備えろ。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されているぞ。敵が貨物コンテナにいる。あれを撃ち抜いてけない。痛い。敵が貨物コンテナにいる。司令部がアクティブだ。確保にかかる。敵のカウンター UAV だ。レーダーを失ったぞ。敵のエアストライクが接近。伏せろ。敵が司令部に相手の場にいる。敵が裏通りにいる。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。司令部は競合中。敵が司令部にいる。行け。敵を発見。敵が配信置き場にいる。で司令部は競合中。奴らが司令部を奪いに来た。了解。アルファ30アップ。敵が司令部を奪取した。司令部は競合中。司令部を無効化する。友軍ケアパッケージ接近中。司令部を確保した。間違えた。上空に敵の UAV。敵の司令部へ向かえ。敵が入りました。パーソナルレーダーは消耗した。いや予想だ。敵だ。友軍ケアパッケージ接近中。上空に敵のパーソナル司令部がアクティブだ。敵が司令部にいる。行け。味方のクラスターストライクが来るぞ。敵が落ちている。敵が裏通りにいる。司令部を確保。できるだけ長く持ちこたえろ。
光線が激しすぎる。次の出撃まで待機しろ。無効化された。次の出撃に備え、移動に備えろ。付近にいる。敵のパーソナルレーダー、誰かが監視されていると。次の司令部へ向かえ。配置置き場にいる。敵がフォークリフトにいる。司令部問題確保。奴らが司令部を奪いに来た。行け。司令部が失われた。司令部は消耗中。司令部を無効化する。よく見張っておけ。司令部を確保した。移動に備える。フィールドターレットを展開した。新たな司令部が設置された。パーソナルレーダーによる投影が可能だ。司令部がアクティブだ。各 UAV が展開可能だ。奴らが司令部を奪いに来た。行け。司令部を失った。こちらファルコン3-0、了解だ。 UAB が展開を始める。敵だ。司令部を確保した。了解。ファルコン3-0は UAB は燃料切れだ。移動に備えろ。主導権を取られたな。上空に敵のパーソナルレーダ攻ー、撃されてる。誰かが監視されていると。次の司令部へ向かえ。パーソナルレーダーを破壊された。見通しが効かなくなる。注意しろ。味方のエアストライクが来る。司令部の確保を始める。味方のセントリーガン問題。司令部を確保。にいる。できるだけな。味方のクラスターストライクが我々がリードしている。あと1分だ。奴らに残された時間はない。味方のウィルソンが位置についた。操作を開始する。パーソナルレーダーによる投影が UAB が展開可能だ。時間がない。行け。司令部を無効化された。次の出撃に備えろ。間もなく司令部が移動するぞ。友軍ケアパッケージ接近中。こちらファルコン3-0、了解だ。了解。
ファルコン30はパーソナルレーダー使用のためにさあ行け。敵が本気下にいる。上空に敵のパーソナルレーダー、誰かが監視されているぞ。UAV は燃料切れだ。補給のために引き返す。敵がメインストリート付近にいる。司令部がアクティブだ。司令部の確保を始める。こちらファルコン30、パーソナルレーダーは消耗だ。味方のクラスターストライクが来るぞ。敵のクラスターストライクだ。手を隠せ。我々の勝利、お前たちのおかげだ。新年早々あれで戦いでしちゃうけどマジキルだけ稼ぎやがって下げんな気色悪いね。どうしようかな。まあこれのままでいいけど、こっちの方がこっちのままでいいか。サイトはこれじゃないな、やっぱり。どうしようかな、これかな、やっぱ。ヘッドクォーター。民度が荒れてんな。司令部が出現次第占拠し防衛せよ。最初のターゲットはさあ行くぞ。あれで生きるんだからな。てかなんで私はこうやってるんだ。おっと。とりあえずポイ。何かが言いたよ。司令部がアクティブだ。奴らが司令部を奪いに行った。行け。敵が貨物コンテナにいる。敵が司令部に行く。奴らが司令部を奪いに来た。敵が司令部を出してきた。相手がリードしているぞ。気合を入れろ。司令部を出してきた。よし、移動に備えろ。誰かが監視されているぞ。マジあれを持っていけない。新たな司令部が設置された。
令部を確保可能だ。行け。司令部を確保する。上空に敵の UAV、 上空に敵のパーソナルレーダー、誰かが監視されているぞ。敵のエアストライクだ。身を隠せ。司令部を確保した。司令部は逃亡中。司令部を守れ。司令部は逃亡中。敵が司令部にいる。防衛指導権を取ったぞ。司令部を無効化した。次の出撃に司令部の出現まで10秒。移動に備えろ。敵の UAV。 いるぞ。敵が動いた。新たな司令部が設置された。敵が防空リフトにいる。司令部が安全だ。で敵が司令部にいる。上空に通知する。友軍エアストライクが接近。敵が司令部を出ってきた。敵のクラスターストライクだ。身を隠せ。ああ取られたのか。相手がリードしているぞ。気合を入れろ。ああやっぱ入れない。司令部は逃亡中。司令部を無効化する。司令部を奪取した。次が来るぞ。備えろ。敵が配信置き場にいる。マジこの武器強すぎるし、スナイパーバリだよめっちゃ強い。新たな司令部へ向かえ。敵が裏通り。友軍キャンプ地へ接近中。後ろのやつ。敵が配信置き場にいる。ちょっとどういうことかしら。司令部が安全だ。確保にかかれ。上空に味方の UAV、 レーダー操作を始める。奴らが司令部を奪いに来た。行け。上空に敵の UAV。 敵が配信置き場にいる。敵が司令部を占拠した。味方が巡航ミサイルを発射した。敵が中庭にいる。通知する。友軍エアストライクが接近。援護してやったぞ。さあ行け。敵が配信置き場にいる。司令部を占拠した。次が来るぞ。備えろ。新たな司令部が設置された。上空に敵の UAV。 パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。了解。敵がジャガー3-0はパーソナルレーダーによるサポートのためそちらへ向かう。敵のクラスターストライクだ。身を隠せ。
ブがアクティブだ。敵が司令部にいる。行け。敵が中央にいる。敵のクラスターストライクだ。身を隠せ。通知する。敵が配信置き場にいる。敵が司令部を占拠した。半分に達した。敵がウィルソンを展開した。こちらジャガー30。パーソナルレーダーは燃料切れだ。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されてるぞ。司令部を占拠した。よし、移動に備えろ。上空に敵の UAV。 敵がフォークリフトにいる。リロードする。新たな司令部を確認。なぜ味方を見ていなかったのかしら。まあいいけど。攻撃を受ける。ファーストレーダーによる護衛が可能だ。了解。ジャガー30はパーソナルレーダーによるサポートのためそちらへ向かう。だい。司令部がアクティブだ。確保にかかれ。敵が司令部にいる。行け。敵がフォークリフトにいる。味方が巡航ミサイルを発射した。上空に味方の UAV。 レーダー操作を始める。因果応報だ。パーソナルレーダーによる護衛が。司令部は競合中。このジャガー30。UAV が離陸可能だ。いつでも行ける。奴らが司令部を奪いに来た。行け。通知する。友軍へ。 UAV が作戦エリアに入った。了解。ジャガー30は司令部は競合中。行け。司令部が失われた。司令部は競合中。通知する。UAV は燃料切れだ。補給のために起動する。こちらジャガー30。パーソナルレーダーは燃料。パーソナルレーダーによる護衛が。司令部を無効化する。司令部を占拠した。次が来るぞ。備えろ。新たな司令部へ向かえ。敵が廃品置き場にいる。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されてるぞ。応答せよ指揮官。偵察を要請する。了解。ジャガー30はパーソナルレーダーによるサポートのためそちらへ向かう。敵がオフィスにいる。挟まれてる。司令部を確保可能だ。行け。奴らが司令部を奪いに来た。行け。敵だ。こちらジャガー30。敵が司令部を奪取した。敵が裏通りにいる。あと1分を切ったぞ。時間が残り少ない。素早く動け。
で、フィルターが、ああ、なんで意味わからんわ。これでや。で、こいつは、バイボットは使わないで。ゲーム雑音がやべえ。司令部が出現次第占拠し防衛せよ。弾が減ってきた。さあ行くぞ。司令部を確保可能だ。行け。司令部を確保する。司令部は我々のものだ。増援を期待するだ。こちらが主導権を握っている。はい、そっち司令部を無効化した。次の出撃によし、移動に備えろ。こっちで的にされてる。上空に敵の UAV。 新たな司令部を確認。司令部を確保可能だ。行け。敵のエアストライクだ。司令部の確保を始める。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。司令部を確保。タイミング。まだ次の出撃まで待機せよ。タイミングが悪かったな。司令部を閉鎖した。集合しろ。ここ絶対撃たれるんだよ。移動に備ああですよね。死体と紛れて。えろ。新たな司令部が設置された。
Sorry, bro. 司令部を確保可能だ。司令部を確保する。おー、ヘッドセットが音がないって。敵のクラスターストライクだ。司令部を確保。できるだけ長く持ちこた。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。いい足見えてた。まだ増援を送れない。次の出撃まで待機せよ。司令部を閉鎖した。ナイス。戦域内に敵のビートールが。よし、移動に備えろ。友軍ケアパッケージ接近中。ビートルは泳ぎじゃねえんだよな。新たな司令部を確認。こちらジャガー30。パーソナルレーダーは燃料切れだ。基地へ呼び戻す。痛い。巡航ミサイルが来る。友軍ケアパッケージ接近中。司令部を占拠した。上空に敵の UAV。よし、移動に備えろ。新たな司令部が設置された。味方が巡航ミサイルを発射した。上空に味方の UAV。レーダー操作を始める。司令部を確保可能だ。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。敵が司令部にいる。ナイスワン。上空に味方の UAV。レーダー操作を始める。司令部は競合中。奴らが司令部を奪いに来た。行け。 UAV が離陸可能だ。いつでも行ける。通知する。友軍へ。敵が司令部を占拠した。
司令部を確保した。次が来るぞ。備えろ。痛い。新たな司令部が設置された。上空に味方の UAV、レーダー操作を始める。わあ、キーなの。次でしょん。上空に敵の UAV。司令部オンライン確保す。司令部の確保を始める。上空に敵の UAV。司令部を確保。できるだけ長く持ちこたえろ。司令部は競合中。我々のスコアが半分に達した。敵が司令部の閉鎖を始めた。まだ増援を送れない。次の出撃まで待機。司令部を無効化した。上空に味方の UAV。次が来るぞ。備えろ。友軍クラスターストライクが接近中。新たな司令部へ向かえ。敵の巡航ミサイルが来る。司令部オンライン確保す。司令部の確保を始める。上空に敵の UAV。あと1分を切ったぞ。その調子だ。勝利は近いぞ。司令部は逃亡中。司令部は競合中。司令部は逃亡中。友軍キャンパスゲージ接近中。奴らが司令部を奪いに来た。行け。敵が司令部を奪取した。上空に敵の UAV。撃たれた。司令部を確保した。次が来るぞ。備えろ。友軍クラスターストライクが接近中。パーソナルレーダーによる護衛が新たな司令部へ向かえ。UAV が離陸可能だ。いつでも行ける。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが監視されてるぞ。 UAB が作戦エリアに入った。了解。ジャガー30はパーソナルレーダーによるサポートのためそちらへ向かう。司令部オンライン確保。司令部の確保を始める。
30秒前。時間がない。もっと攻めろ。阻止する。 UAB は燃料切れだ。補充のために移動する。味方のビートールが監視のために位置についた。通知する。優遇エアストライクが接近。パーソナルレーダーは燃料切れだ。司令部が失われた。相手がリードしているぞ。気合を入れろ。司令部は競合中。司令部を無効化する。司令部を確保した。よし、移動に備えろ。弾が減ってきた。新たな司令部へ向かえ。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。了解。ジャガー30はパーソナルレーダーによるサポートのためそちらへ向かう。司令部を確保可能だ。行け。今日はやられたな。泣き寝入りはするなよ。いやー、ジャベリン結構飛んでったな、敵。よし、これで片付いた。敵を始末した。リロードする。お、スナイパースコープがいらねえんだよな。うん。あと5レベかな。これかな、欲しいの。ガードで速度を上げるものはこいつか。で、うん、なるほど。とりあえず51にしないと始まらないわね。
マッチングしないね。誰知らない人やね。あれこれ、あれだよね。グランドオー行ってないよね。同じとこしかマッチングしてない。バグか？もうヒーローかよく見たら。次が一旦ラスマンかな。目標を奪取し守り、チャーリーを確保する。ロケット発射。ロケット発射。ブラボーを確保する。ブラボーを奪取した。リロードが必要だ。チャーリーを確保する。チャーリーを確保したぞ。スモークを使う。敵を排除。トゥーベルソース。主導権はこちらにある。アルファ確保開始。マジで言ってる。テルミットを使う。これで2つ抑えた。こちらが有利な状況だ。味方が UAV を飛ばした。操作を始める。円を確保開始。チャーリーに援護がいる。パーソナルレーダーによる護衛が可能だ。偵察機を要請する。上空に敵のパーソナル。了解。ファルコン30アップ。ブラボーを失うぞ。上
上空に敵の UAV アルファ確保開始。リーを失った。敵はチャーリーにいる。もうすぐ弾アルファを確保する。アルファをダッシュした。マジヘルミットを使う。アルファに援護がいる。こちらファルコン30パーソナルブラボー確保開始。アルファを奪った。もうちょっとなんだよな、ブラボー。あと少しなんだよ。くれよ、それくらい。おっと。ブラボー確保開始。上空に敵の UAV。上空に敵のパーソナルレーダー。誰かが敵は目標を2つ取った。取り返すんだ。上空に敵の UAV。ブラボー確保開始。リードを失ってしまった。痛い。上空に敵の UAV。そう。B を確保開始。戦域内に敵の V トールがいる。敵の V トール。敵がチャーリーを取りに来た。戦域内に敵の V トールがいる。ブラボー確保開始。敵のスコアが半分に達した。食い下がるんだ。ブラボーを奪う。スタンバイ。ブラボー確保開始。味方が UAV を飛ばした。そう、ブラボーを確保したぞ。敵がブラボーを取りに来た。これで2つ抑えた。こちらが有利な状況だ。味方のエアストライクが来る。ブラボーの味方は
アパッケージ。ブラボーの味方をアシストしろ。味方のセントリーガン本来上空に敵のケアパッケージが接近。上空に敵の UAV。 敵のエアストライクが接近。セロ。ブラボーに援護がいる。ブラボーに援護がいる。ブラボーを失った。ブラボー確保開始。敵はチャーリーにいる。ブラボーを確保した。ブラボーの味方をアシストしろ。 C の味方をアシストしろ。チャーリーを失った。負けているぞ筐体。アルファ確保開始。アルファは我々のものだ。上空に敵の UAV。 敵がウィルソンを展開した。敵のビートールがいる。アルファにいる。敵は目標を2つ取った。敵にはセントリーガンがある。上空に敵のパース。敵のケアパッケージが接近。敵のビートールがいる。アルファに援護がいる。ブラボーに援護がいる。友軍ケアパッケージ接近。 B を失った。注意しろ。味方のエアストライクが来る。おーいい、退却しろ。